ですね、まずとても基本的なことで、こんなこと私は知ってるわという方も中にはいらっしゃるかもしれないんですけれども、永住権というのはどんなものでしょうというところを説明させていただきます。はい、カナダでは永住権のことを移民って呼ぶ方が多いです。移民申請ってよく聞くと思うんですけども、移民申請するっていうのと永住権申請するというのは同じことです。で、私は昔アメリカに住んでたんですけど、アメリカではあんまり移民っていうふうに言わないですね。永住権っていう呼ぶ方が多いです。他の国でも多分永住権って呼ぶ方が多いですけども、なぜかカナダは移民っていう方が多いですね。同じことです。で、何かというと、これは永住権移民というのはカナダに永住できる権利のことです。なので、これは永住できる権利ですので義務ではないです。これを1回取ったら絶対死ぬまでカナダに住まなきゃいけないということではないです。永住をしてもいいよという権利がもらえるということで、皆様の選択肢が広がるというふうな考え方をしていただけたらと思います。で例えばカナダで永住権の申請、移民の申請をしたいなという時に日本でご家族の方にお父様とかお母様に私移民申請したいんですっていうふうに相談をするとちょっと昔のというか前のジェネレーションの方は移民っていうと行ったっきりでもう帰ってこないっていう感じのイメージを持たれる方も多いんですけれども、そうではなくて永住できる権利なので帰ってきたかったら帰れる、いつでも日本に戻れるんですよということですね。でそれから、永住権というのはビザの一種であります。学生ビザは、学生ビザや、就労ビザといったのそれらは非移民ビザというノンパーマネントレジデントビザというふうに呼ばれているんですけど、この、永住権は、パーマネントレジデントビザというふうに英語では呼ばれているので、ビザの一種というふうに考えてください。で、PR カード、パーマネントレジデントカードっていうんですけども、これの見本がちょっとここに写真で出てますけれども、これは永住権保持者の、身分証明書です。アメリカではこういうカード、グリーンカードというものでとても有名で皆さん知ってらっしゃると思うんですけども、カナダのこのカードは何ていうか知ってますか？このカードはメープルカードって呼んでほしいらしいですね。移民局はあんまり皆さんメープルカードって呼んでる方いらっしゃらなくて、みんな PR カードって呼んでます。このカードできたのそんなに昔ではなくて、10年前ぐらいなので、昔に移民した方、永住権取った方はこういうカードは最初は持ってなかったんですけど、今永住者の方は皆さんこれを持ってます。でこのカードですね、永住権を取ったら絶対持ってないといけないっていうものでもなくて、身分証明のためのカードなので、申請をしないとこのカード自体も来ないんですね。で更新もしないとこのカードは手元に来ないです。更新しなかったからといって永住権がなくなるわけではないんですね、カナダに住んでいる限りは。ですけどもカナダからカナダ国外に出入国するときには必ずこのカードは持っていないといけないので、大抵の方がきちんと更新しています。次ですね、永住権と市民権ですけれども違うんですね。これを、割とごっちゃにしている方は多いです。で、永住権を取ったら日本の国籍はなくなるんですかっていうようなお問い合わせのためにありますけれども、永住権というのは国籍は日本のまんまでカナダに永住してもいいよという権利になります。5年間の間730日間続けてなくてもいいです。トータルで730日をカナダの国内に滞在すると、その永住権という権利は永久に保てるという権利です。で市民権、一方市民権というのは、英語で言うとシチズンシップなんですけれども、これは、カナダの国籍という意味ですね。で、永住権と市民権はだから全然違います。市民権は国籍です。
カナダの国籍を取ると、日本の法律では、カナダの法律では何重国籍でもしていいよということになってるんですけど、日本の国籍では二重国籍が許されていないので、カナダの国籍を取るんだったら日本の国籍はもう取り上げますよというのが日本の法律で決まります。なので、カナダの市民権を取ると日本の国籍は、放棄しなければなりません。永住権だったら日本の国籍持ったまま永住権も持てます。で、市民権と、永住権はじゃあどこが違うかというと、大抵の、市民、カナダ国民と同じ権利は永住者にも永住権保持者にもあるんですけれども、選挙権、これは市民権を持っている人にしかないです。それから、政府の関係のお仕事、これも市民権を持っている人しかできないです。だからカナダで政治家になりたいとか、そういうことをお考えであればカナダの市民権を取らないといけないですね。あとは、剥奪されないのが市民権です。永住権は剥奪されます。どういう時に剥奪されるかというと、重犯罪を犯した時とか、もうこれ以上カナダにいると他のカナダ人の迷惑になるというようなことになってしまった時に、永住権は剥奪されますが、市民権は基本的には剥奪はされないです。ここまでが、永住権とは何でしょうというところなんですけれども、ご質問とかございますか？どれぐらいの頻度で更新してこのカードですか？はい、先ほどのカードは、5年が有効期限なんですね。で、5年で更新なんですよ。で、運転免許証と同じようなイメージで考えていただけたらと思うんですけども、免許証も更新うっかり忘れちゃっても、それでもう運転ができないわけじゃなくて、また講習受けたりして、もう一回免許証を申請すれば取れるじゃないですか。それと同じように PR カードも持ってない時期があったとしても、またちゃんと申請してまた取れば全然問題がないというものなので、持ってないと永住権もなくなるわけではないです。でも一応期限があって更新はしていかないといけない5年です。ではですね、まずとても基本的なことで、こんなこと私は知ってるわという方も中にはいらっしゃるかもしれないんですけども、永住権というのはどんなものでしょうというところを説明させていただきます。はい、カナダでは永住権のことを移民って呼ぶ方が多いです。移民申請でよく聞くと思うんですけども、移民申請するっていうのと永住権申請するというのは同じことです。で、私は昔アメリカに住んでたんですけど、アメリカではあんまり移民っていうふうに言わないですね。永住権っていう呼ぶ方が多いです。他の国でも多分永住権って呼ぶ方が多いですけども、なぜかカナダは移民っていう方が多いですね。同じことです。で、何かというと、これは永住権移民というのはカナダに、永住できる権利のことです。なので、これは永住できる権利ですので義務ではないです。これを1回取ったら絶対死ぬまでカナダに住まなきゃいけないということではないです。永住をしてもいいよという権利がもらえるということで、皆様の選択肢が広がるというふうな考え方をしていただけたらと思います。で、例えばカナダで永住権の申請、移民の申請をしたいなという時に日本でご家族の方にお父さんとかお母さんに私移民申請したいんですっていうふうに相談をすると、ちょっと昔のというか前のジェネレーションの方は移民っていうと行ったっきりでもう帰ってこないっていう感じのイメージを持たれる方も多いんですけれども、そうではなくて永住できる権利なので帰ってきたかったら帰れる、いつでも日本に戻れるんですよということですね。で、それから、永住権というのはビザの一種であります。学生ビザは、学生ビザや、就労ビザといったの、それらは非移民ビザというノンパーマネントレジデントビザというふうに呼ばれているんですけど、この、永住権は、パーマネントレジデントビザというふうに英語では呼ばれているので、ビザの一種というふうに考えてください。で、PR カード、パーマネントレジデントカードっていうんですけども、これの見本がちょっとここに
写真で出てますけれども、これは永住権保持者の、身分証明書です。アメリカではこういうカード、グリーンカードというものでとても有名で皆さん知ってらっしゃると思うんですけども、カナダのこのカードは何ていうか知ってますか？このカードはメープルカードって呼んでほしいらしいですね、移民局は。あんまり皆さんメープルカードって呼んでる方いらっしゃらなくて、みんな PR カードって呼んでます。このカードできたのそんなに昔ではなくて、10年前ぐらいなので、昔に移民した方、永住権取った方はこういうカードは最初は持ってなかったんですけど、今永住者の方は皆さんこれ持ってます。でこのカードですね、永住権を取ったら絶対持ってないといけないっていうものでもなくて、身分証明のためのカードなので、申請を しないとこのカード自体も来ないんですね。で更新もしないとこのカードは手元に来ないです。更新しなかったからといって永住権がなくなるわけではないんですね、カナダに住んでいる限りは。ですけども、カナダからカナダ国外に出入国するときには必ずこのカードは持っていないといけないので、大抵の方がきちんと更新しています。次ですね、永住権と市民権ですけれども違うんですね。これを、割とごっちゃにしている方は多いです。で、永住権を取ったら日本の国籍はなくなるんですかっていうようなお問い合わせのためにありますけれども、永住権というのは国籍は日本のまんまでカナダに永住してもいいよという権利になります。5年間の間730日間続けてなくてもいいです。トータルで730日をカナダの国内に滞在すると、その永住権という権利は永久に保てるという権利です。で市民権、一方市民権というのは、英語で言うとシチズンシップなんですけれども、これはカナダの国籍という意味ですね。で、永住権と市民権はだから全然違います。市民権は国籍です。カナダの国籍を取ると、日本の法律では、カナダの法律では何重国籍でもしていいよということになってるんですけど、日本の国籍では二重国籍が許されていないので、カナダの国籍を取るんだったら日本の国籍はもう取り上げますよというのが日本の法律で決まります。なので、カナダの市民権を取ると日本の国籍は、放棄しなければなりません。永住権だったら日本の国籍持ったまま永住権も持てます。で、市民権と、永住権はじゃあどこが違うかというと、大抵の、カナダ国民と同じ権利は永住者にも永住権保持者にもあるんですけれども、選挙権、これは市民権を持っている人にしかないです。それから、政府の関係のお仕事、これも市民権を持っている人しかできないです。だからカナダで政治家になりたいとか、そういうことをお考えであればカナダの市民権を取らないといけないですね。あとは、剥奪されないのが市民権です。永住権は剥奪されます。どういう時に剥奪されるかというと、重犯罪を犯した時とか、もうこれ以上カナダにいると他のカナダ人の迷惑になるというようなことになってしまった時に、永住権は剥奪されますが、市民権は基本的には剥奪はされないです。ここまでが、永住権とは何でしょうというところなんですけれども、ご質問とかございますか？どれぐらいの頻度で更新でしたこのカードですか？はい、先ほどのカードは、5年が有効期限なんですね。で5年で更新なんですよ。で、運転免許証と同じようなイメージで考えていただけたらと思うんですけども、免許証も更新うっかり忘れちゃっても、それでもう運転ができないわけじゃなくて、また講習受けたりして、もう一回免許証を申請すれば取れるじゃないですか。それと同じように PR カードも持ってない時期があったとしても、またちゃんと申請してまた取れば全然問題がないというものなので、持ってないと永住権もなくなるわけではないです。でも一応期限があって更新はしていかないといけない。5年ですね。